皆さんは東京オリンピックの選手村で話題となった食品を知っていますか？それはなんと冷凍食品なんです。味の素の冷凍食品で日本国内でも高い人気を誇っている冷凍餃子、選手の皆さんから大変好評で、当初の見込みの4倍近い60万個が提供されたそうですよ。東京オリンピックの選手村の食堂で提供された味の素の冷凍餃子は、一般に販売されている市販のものと全く同じなんだとか。さまざまな国や地域の選手の皆さんから世界一おいしい餃子と大絶賛され、大会期間中に話題となりました。味の素の冷凍餃子は年間約200億円の売り上げを誇っています。そんな日本の餃子が世界に認められたということですね。選手村では市販されているものと全く同じものを袋から取り出して鉄板で焼き、焼きたてを提供していました。コロナの影響もあり、スタッフを多くは動員できないという事情もあったようで、すぐに同じ品質の食品を提供できるようにと、冷凍食品を活用していたんだとか。皆さんの中にも食べたことがあるという人はたくさんいるのではないでしょうか。今回のお話はそんな冷凍餃子ではなく、日本の手作り餃子のエピソードです。皆さんのご家庭でも家族みんなで餃子を手作りして楽しんだ経験はありませんか？各家庭でアレンジできるのも手作りならではの良さですよね。ちなみに私の家ではニンニクは使わずに生姜を入れていましたよ。そんな日本の手作り餃子の美味しさを知ったあるスイス人女性が母国で餃子を振る舞ったところ、大変なことになってしまったのだとか。一体どのようなことが起きてしまったのでしょう。この動画がいいねと思った方はチャンネル登録・高評価よろしくお願いします。感想もコメント欄にどんどん書き込んでくれると嬉しいです。では早速ご覧ください。日本に留学して焼き餃子にドハマりしたスイス人女性。こんにちは、私の名前はローラ、スイス人よ。子供の頃から日本のアニメが好きで、大学生になったら日本へ留学したいとずっと夢見ていたの。だから本当に日本へ留学できることになった時は嬉しくて泣いてしまったわ。留学中はずっとホストファミリーのお宅でお世話になっていた。パパさんとママさん、3人の元気な男の子のいるお宅で、とても賑やかだった。ママさんの英語は片言だったけど、パワーと表情で大体のことは分かったわ。そういうママさんのことを日本語で肝っ玉母ちゃんって言うそうね。パパさんは英語が得意だから私に内緒で教えてくれたのよ。ママさんはとても料理が得意で、いつもお腹を空かせて帰ってくる男の子3人のためにたくさんのおかずを準備していた。大変大変って言いながらも楽しそうなママさんが私はとても大好きになった。私もママさんの料理を手伝うようになって、自然と日本食も作れるようになっていったの。いつも賑やかな食卓で、私はいつも笑顔で過ごすことができたわ。そんなある日、ママさんが今日は餃子パーティーにしましょうって言ったの。すると子供たちは大はしゃぎ。え、餃子って中国料理でしょ？私は驚いてしまった。いくら料理が得意なママさんでも中国料理を作るのは無理なんじゃないかしら。でもそんな私の心配をよそに、子供たちは大喜びでテーブルにあるものを運び始めた。それは大きなホットプレート。え、餃子を焼くの？中国料理の餃子は茹でるのよね。私はますます混乱してしまった。するとママさんが、ローラも手伝って、というので、キッチンへ行くと、
小麦粉を練っている真っ最中だったの。キャベツを細かいみじん切りにしてほしいわ。たっぷりね、たっぷりよ。ってよくわからない英語だったけど、多分そんなことを言っていたと思うわ。私がキャベツを刻み始めると、もっとって言われたの。さらに刻んでも、もっとって言われて驚愕したわ。一体どれだけたくさんの餃子を作るつもりなのかしら。大量に刻んだキャベツに塩をかけて揉み込んでから、ぎゅっと絞って水分を抜いて、豚ひき肉と合わせて塩コショウとニンニクで味付けをする。これで餃子のあんが完成なんですって。それにしても大量だけど、本当に食べきれるのかしら。次はママさんがこねていた小麦粉で作った生地を薄く伸ばして餃子の皮を作った。ママさんの器用な麺棒さばきには見とれてしまったわ。さあ始めるわよ。そう言うと3人の子供たちとパパさんがホットプレートの前に集合してみんなで餃子を包み始めたの。慣れた手つきで次々と餃子が成形されていったわ。私も子供たちに教わりながら作ったけど、なかなか難しくて、いびつな形になって笑われてしまったの。日本人は本当に器用ね。子供たちでもとても美しいひだの入った餃子を作れるんですもの。食べれば一緒、味は変わらないよ。ママさんの励ましに、私も頑張って作っていくと、少しずつだけどひだが美しく入れられるようになって嬉しかった。第1回目の完成だね。大きなホットプレート一面に並べられた餃子は圧巻だった。でも第1回目ってどういう意味かしら。しばらく待って焼き上がるとその意味がよくわかったわ。いただきます。子供たちの元気な声とともにどんどんと餃子が減っていったの。早く食べないとなくなっちゃう。私も慌てて食べたんだけど、本当に驚いたわ。なんて美味しいんだろうって。焼きたての熱々の餃子に、タレをたっぷりつけて食べると、皮はパリッとしていて、中はジューシーで旨味がたっぷり。こんなに日本の餃子が美味しいなんて、本当に感激してしまったわ。完全に中国のゆで餃子の乾杯ね。日本の焼き餃子の圧勝だわ。あんなに大量にあったホットプレートの上の餃子はあっという間に消えてしまって、第2回目がすぐに始まったのよ。結局第3回目までやって全ての餃子を食べきってしまったの。ああ満足ね。満足だ満足だ。ママさんと子供たち3人は大きなお腹を可愛がるようにさすっていた。日本の餃子パーティーは楽しいだろう。スイスに帰ってもぜひパーティーを楽しんでほしいな。パパさんの穏やかな笑顔に私はこの家族の家にお世話になることができてとても幸せだって思ったのよ。留学期間を終えてスイスに帰る時にはママさんが私以上に泣いちゃって大変だったけどね。スイスに帰ってからもたまに和食を作って家族に振る舞っていたの。でも私の家族はママと2人だけだからなかなか日本式の餃子パーティーを開くことができなかった。でもそれから10年が過ぎて私にもたくさんの家族ができたの。主人と3人の男の子、育ち盛りの子供たちにたくさん食べてほしくて久しぶりに日本式の餃子パーティーを開くことにしたのよ。そのためにホットプレートを3台も準備したわ。みんなで具材を準備したり皮を作ったりするのは大変だったけど、最後に餃子の形に仕上げるのはとても楽しかった。日本人のように綺麗なひだが入った形の餃子は一つもなかったけど、味はママさん直伝だから保証済みよ。いただきます。子供たちは熱々の餃子を勢いよく頬張ると次々に驚嘆の声を上げたの。なんて美味しいんだ。
こんなに美味しい食べ物は初めてだよ。いくらでも食べられちゃうね。嬉しそうに次々と食べる子供たちを見て、ママさんが大変だ、大変だって言いながらも、楽しそうにしていた気持ちがよくわかったわ。ママはまた日本式の餃子パーティーしようね。子供たちの喜ぶ顔が見られてとても幸せよ。私も日本式の肝っ玉母ちゃんを目指そうかしら。今回のお話はいかがでしたか？餃子を頬張る子供たちの笑顔が目に浮かびますね。海外の方からもたくさんのコメントが寄せられていましたので、一部をご紹介しましょう。海外の反応。私の一番好きな日本の料理は餃子よ。日本の冷凍餃子も美味しいけど、やっぱり手作り餃子は別格だよね。私は中にチーズを入れるのが好きなの。こんな風にアレンジできちゃうのも手作りだからよね。味の素の冷凍餃子はアメリカでも買えるんだ。冷凍なのに手作りみたいな味が再現されているなんて最高さ。フライパンに油をひかなくても皮がパリパリに焼けるなんて、どういう仕組みになっているのかは謎だけどね。まあ僕は美味しく食べることを担当しているだけだから、開発に関しては何も知らないんだけどね。僕は餃子は皮にこだわるから、皮から手作りするんだ。どちらかというと厚めでもちもちの皮が好きかな。ビールとの相性が抜群だよ。油を多めにして底の部分だけカリッとさせるのがポイントだ。餃子といえば日本の中でも栃木県の宇都宮よね。餃子は私の大好物よ。また日本で餃子を食べたいわ。でも次は浜松餃子にもチャレンジしてみるつもりよ。中身が肉じゃなくてエビとかもあるみたいなの。とてもあっさりしていて美味しいみたい。ああ、早く日本へ行って食べたいわ。今や焼き餃子は日本の国民食。海外の皆さんも日本のような焼き餃子がお好きなようですね。餃子のルーツは中国のゆで餃子ですが、今では焼き餃子は日本食といっても過言ではないほど浸透していますね。東京オリンピックをきっかけに、日本の焼き餃子の美味しさを知る人が増えたようで、世界的な人気が高まりつつあります。世界各国で日本のラーメンと餃子のセットが食べられる日も、そう遠くはないのかもしれませんね。日本の焼き餃子を食べて、気に入った海外の方にはぜひ、手作り餃子にも挑戦してもらいたいものですね。ああ、なんだか私も餃子が食べたくなってきました。今夜は餃子パーティーにしたいと思います。この動画がいいねと思った方は、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。感想もコメント欄にどんどん書き込んでくれると嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。